談話室吉澤。ようこそ談話室吉澤へ。俳優吉澤亮さんの作品やお芝居について語っています。お相手はあんこが苦手な私桜餅、ピアノは友達のういろうさんときびだんごさんです。それでは本日も勝手な推し語りにどうぞお付き合いください。マーキュリーファーの配信を見ましたの3回目です。私はローラ、俺はエリオットの後、ね、その部屋を化粧室にっていうのが甘々だというところから言いたい。もう文字で書くとただの業務連絡なんですけど、じゃあその部屋を化粧室にって、こんな甘いことあるっていうぐらいの甘さ。で、そのエリオットの甘さを十二分に受け取ったローラのときめいている表情の輝かしさ。こんなに女子な表情。多分ね、私女子に生まれて何十年か経ちましたけど、したことないと思いますね。素敵。なんかもう、人間が人間らしくいる、人間たらしめているものは言語の交換ではなく、感情の交換なんだなと、ハッとさせられるようなね、なんかすごく染み入る場面です。で、その後、ナズ、おいナズって、呼ぶのも、俺も飲むかってなるのも、なんか眩しい青春映画のようにキラキラとして素敵なエリオット、ポジティブなエネルギーが出ているエリオットっていう貴重ですよね。話す前の、この病院の話ね、話す前の仕方ねえな、すんごい仕方ねえなっぷりと、話した直後も、なんかちょっとやれやれっていうような顔してましたけども、私はこの回想の話をしたことで、エリオット自身も、ギスギスピリピリ、ヒリヒリした気持ちが実際にすごく救われてる。本人にその自覚はないけども、すごく救われていると受け取っておりまして、冒頭のね、ダレンの子供の頃の話に付き合う時も、最初はなだめるために仕方なく、わかったわかった聞いてるよっつって聞いてましたけど、最終的には、保安官も超楽しそうで、ものすごくも超嬉しそうで、ダレンよりもエリオット自身の方がむしろこれで精神安定の効果があったというか、エリオットはダレンやローラを守って自分がコントロールしているつもりでいながら、一人で矢面に立ってヒリヒリと戦っているつもりでいながら、実はすごく精神的というか情緒面、感情面ですごく彼らに救われている、助けられているっていう、でも本人にはその自覚はないっていうところですよね。人間を人間らしく生かしているのが感情、情緒であるならば、エリオットもまたこの彼らがいなくては生きられないっていう強烈な依存関係にあるなというような、エリオットとダレンとローラの関係性が全体的に、まあでも特にこの前半ではすごく強く提示されている気がしてまして、まあ個人の感想ですけど、というか全部個人の感想ですけど、勝手なこと言ってますけど、なんかそういう演劇の構成的な見方という意味でも、このエリオットの束の間の機嫌の良さはすごく大切なシーンですし、感情移入して見ているので、本当にこちらも束の間ほっとできるとこですし、シンプルに吉澤エリオットがほっとしている姿にほっとするというだけのことでも、すごく愛しいシーンだなと思って大事に見ています。で、最初のバタフライの話、綺麗なっていうあたりの足を投げ出して座って後ろのナズに話す青年、ザ青年っていう感じがなんかすごくキュンってくるのと、あとなんだあれはからの一連の目の説得力ですよね。言葉の説得力もそうですけど、目と言葉と、あとマイム、パントマイムの仕草の説得力。大声で感情的に騒ぐのが熱の入った演劇だと思っている自称役者、今時いるんだろうか。最近私がそういうの見に行ってないだけでまだいるのはいるんだろうか。っていう自称役者とプロの役者の決定的な違いが何かって言ったら、ここだと思うんですよね。勢いで気持ちの爆発のままに暴れたり喋ったりするのではなくて、セリフで語り、仕草で語り、表しているものがどれだけ観客の目に浮かび入り込ませるか、月影先生とか黒岩さんとかも言ってましたけど、演劇は最終的にやっぱり観客の想像力によって
補われて成立するので、観客の数だけゴールがあるわけですけど、その想像力をどれだけ喚起できるかっていうのは、それ実際に叫んだり泣いたり怒ったり笑ったりする以前に、まず何を言ってるかわかる、何をしているかわかる、そしてしなくていいことをしないっていうのが最低限できてないと説得力が生まれないんですよね。なんか、あそこで誰か騒いでるって終わっちゃいますからね。で、そういう力が確かな演技の実力があるというのがここでわかる気がして、すごく嬉しくなるシーンです。で、プレゼントが暴れ出して取り押さえることができなかったというよりは、取り押さえる勇気が実はエリオットにはないんじゃないか。ダレン任せ。ダレンにバタフライを与えて麻痺させているとエリオットが思っているのをいいことにダレン任せなのではないか。というようなエリオットの弱さが覗かれるシーンのここも好きですし。で、その自分の弱さをね、エリオットも分かっているわけで、そんないろんなもろもろがうわーっとなっての前半のクライマックス。いい記憶がというとこですよね。そう、いい記憶に苦しめられてるのもすごくわかるけど、エリオットを救っていたのもまたいい記憶であって、ここまでの、子供の頃の保安官とか、さっきのローラと出会ったとことか、あと結局語られないけど、海にまつわる記憶も何かしらすごくいいのと悪いのと入り混じってありそうなニュアンスでしたよね。で、まあ、ぼんやりしないためにというか、辛いけど、あえてバタフライを食べないというのもあるけど、本当は忘れたくないっていうのも、その中にいくらかはあると思うんですよね。でもその、いい記憶に心をかき乱されているということには変わらないわけで、がそれでうわーって、いい爆発でした。すごく。で、黒いバタフライの話、霊障気味に距離を置こうとしたけども、なんかどうしても口から飛び出す言葉を制御できない。というような制御された芝居が素晴らしい。説得力があって、こちらも飲み込まれるけども、エリオット自身もなんかだんだんとその自分の言葉に飲み込まれて乱れていってるように見える。見えるだけで実際は飲み込まれていない演技なわけですけども、このわかるんだよの目がすごく熱に浮かされたようにやばくて、で、最初から熱心に話しているとやっぱりこうはいかなくて、感情の高ぶりというか、だんだん押し寄せてくる恐怖のクレッシェンドの表し方が素晴らしいんですよね。こういうところが本当になんかうまいなって言いたくないけどうまいなっていうところで、約束したんだってバッと目が潤むのが映像でもバッとわかるし、選ぶ決めるのとこでローラの肘をつかむ必死な指先がね見えていいですよね。それがそのままこの考えにエリオットがすがっているっていう必死さなわけですよね。素晴らしい。というところで、今日はここまで。誰だ今日で終わるかもって言ったの。全然真ん中じゃないですかね。明日はこの続き、姫が来て、ミノタウロスとか、どこですかね、行きたいと思います。よろしければどうぞお付き合いくださいね。それではまた。